第28回新旧国家試験133問目。都市検査法の陽性所見と罹患菌への治療結の組み合わせで適切なのはどれか。トンプソンテスト、ホーリ、トムゼンテスト、姿勢、側関節内反ストレステスト、小解、グラスピングテスト、膝羊羹。トンプソンテストはアキレス腱、放流は前脛骨筋、トムゼンテストは上腕骨外側上下、姿勢は尺骨手根筋、側関節内反ストレステストは小非靭帯、小解は外側じゃなくて内側にあります。グラスピングテスト、長径靭帯、膝羊羹、長径靭帯。都市検査法の陽性所見と罹患菌への治療結との組み合わせで適切なのはどれか。グラスピングテスト、膝羊羹、